ユトレヒトは、オランダユトレヒト州にある、基礎自治体。オランダ第四の都市であり、ユトレヒト州の州都でもある。首都アムステルダムから30キロほど南に位置する。漢字表記は、骨レ列キドユトレヒトは8世紀より、オランダの宗教の中心であった。現在でも、オランダカトリック教会で最も重要な地位を、ユトレヒト大司教が担っている。また、 フッコカトリック教会の大主教座や、プロテスタント教会の教区事務所もユトレヒトに置かれている。17世紀に始まるオランダ黄金の時代に、アムステルダムがその地位を奪うまで、ユトレヒトは来た、オランダで最も重要な都市であった。また、ユトレヒトには、オランダ最大の大学である、ユトレヒト大学が置かれていたり、国土のほぼ中央付近という地理的条件より、 各地からの道路や鉄道網の重要な結節点となっている。ユトレヒトの起源は、ローマ帝国が47年頃に建てた要塞である。これは、現在よりも北を流れており、ローマ帝国の国境である、ライン川下藩にあった。ラテン語名は、トライエクトムという。500人ほどの規模の軍隊が駐留しており、職人、貿易商人、 兵士の妻や子供からなる入植地があった。2世紀の半ばにはゲルマン人がたびたび侵入し、270年頃ローマ軍はユトレヒトを放棄した。270年頃から500年頃のユトレヒトについてはあまり知られていない。6世紀になるとユトレヒトはフランク人の勢力下に置かれるようになった。中世を通じてユトレヒトは来た。 ネーデルラントで最も重要な都市であった。通常は、ウィリブロルドスが、ユトレヒトの最初の司教であったと考えられている。695年、ウィリブロルドは、フリースラントの大司教に任命される。703年、または704年、さらに北の地方で選挙を行うため、ヘルスタルのピピン2世がユトレヒトを領地として、ウィリブロルドへ与えた。百二十二年、 ユトレヒトは都市権を得た。後にユトレヒト司教はユトレヒト州だけでなく北東の地域でも世俗的な権力を持つようになった。1528年、カール5世はネーデルラント17州の領主となり、下スティヒト及びウエスティヒトの世俗権力は教会からカール5世へと移った。1579年、ネーデルラント北部7州は ユトレヒト同盟に調印し、スペインの支配に抵抗することを決意した。ユトレヒト同盟は、オランダの始まりとみなされている。1580年、プロテスタントの政府が、ユトレヒト死教座を含む、死教座の廃止を決め、1853年に、復活するまでユトレヒトに、カトリックの死教座が置かれることはなかった。1713年、ユトレヒト条約が、 スペイン継承戦争の和平条約として締結され、この時ジブラルタルがイギリス領となった。1843年、ユトレヒトとアムステルダムを結ぶ鉄道が開通した。これ以後、ユトレヒトは次第にオランダの鉄道網の中心となっていった。第二次世界大戦以後、町は発展し、近隣にこんなアレニランド、フーグレーブン、ルネチン、 リートシュリオンなどの都市が開発されたユトレヒト基礎自治体には、次の地区がある。ユトレヒト市街地のシュターツディール大聖堂の塔、ユトレヒト級市街でひときわ目立つドム協会の塔の、姿が今日望めるのは、その塔を超える高さの建物を建ててはいけないという、暗黙の了解が長い間守られてきたことによる。現在でもこの高さを超えるビルは存在せず、 最も高いビルの高さは2010年竣工予定のレイボバンクトレンで高さ105メートルである。また、旧市街の中心を流れるアウディグレークとは、元はライン側の支流であったものを運河にしたもので、現在でも市街地を曲がりくねって流れている。旧市街は19世紀まで存在した城壁の内側エリアにコンパクトにまとまっており、 古い街路構成を今日でも観察することができる。旧市街を取り囲む運河は、元は城壁を囲む堀であったものであり、旧市街の東側は19世紀の洪水線を構成する要塞の一部として、十字砲火を考慮した造りとなっている。高速道路 A2、A12、A27、A28 外トレヒトを通過している。 快速トラムオランダ鉄道の主要駅である、ユトレヒト中央駅からは、オランダ各地への列車が運行されている。ユトレヒト中央駅を発着する、主な列車は次の通り。また、2路線のユトレヒト快速トラムが、隣接自治体のニーウェヘン、アイセルスタインとの間を、それぞれ15分おきに結んでいる。アムステルダムライムンガが、市街地西部を通過しており、 コンテナターミナルなども供用されている。ユトレヒト大学をはじめ、ユトレヒト芸術学校、ユトレヒト高等専門学校の3つの高等教育機関がある。ユトレヒト大学は、オランダ最大の大学であり、2004年現在、学生26,787人が在籍している。大学は、市の中心部を呼び、市の東にある US f キャンパスに本拠を置く。 市内にある広場、ディック・ブルーナの次男マルクが制作した、ミッフィーの増歴史上の主なユトレヒト出身者一覧。ありがとうございます。